ちは。夢工房の板金塗装を担当してます野村です。今日は7月12日木曜、朝一でこの車が、入庫されました。入庫点検の方をしまして、右のクォーターのところに線傷てかひび割れかながちょっと入ってまして入庫しました。これ一応1日仕上げってことで、ざっくりさっと直して色拭いて納車まで頑張りたいと思います。またアップしますんでよろしくお願いします。